ウェザーニュースキャスターの眞家泉が11日水曜日の全国の天気をお伝えします。季節を進める雨となりそうです。日本列島、水曜日低気圧や前線が通過していく見通しです。このため北陸や東北、午前中から雨が降り、特に午後はしっかり降るところがありそうです。午後から夜にかけては雨が強まることもあるため注意をしてください。東京など関東地方も雲が広がりやすく、特に午後は雨の降るところがありそうです。雨具をご用意ください。その他、東海や近畿など西日本、こちらは日差しが届く時間もありそうなんですが、突然ざっと雨が降ることがあります。一時的に強まって雷を伴うこともありそうですので、こちらもお出かけには雨具が必要となりそうです。また北海道、朝は晴れていても、こちらもだんだんと雨のエリア拡大していく予想なので、雨に備えてお出かけください。火曜日に比べて暑さはトーンダウンしそうです。ただそれでも東日本や西日本では30度を超えるところが多く、名古屋は36度予想。引き続き暑さ対策は欠かせませんね。停電の影響長引いているところでは、引き続き体調管理も気をつけてお過ごしください。東北では暑さがトーンダウンして、気温は25度前後の見込みです。以上、11日水曜日の天気をお伝えしました。